うん、少し自分の考えをまとめたくて。仕事が終わった後、いろいろ考えてたら、気がついたら新幹線に乗ってたんだ。でも、おかげでいろいろと考えがまとまった。高校を見て、君と学生時代に歩いた場所をめぐって、自分がどうすればいいのか、ようやくわかったんだ。ねえ、俺はさ、あの頃からずっと、君が好きだったんだ。でも、告白するのは、オーディションに受かってからにしようって思ってた。自分なりの、けじめだったんだと思う。それで、あの頃はずっと、恋心を隠していたんだ。君は、気づいてた。だよね。頑張って俺も隠してたからさ。でも、確かに俺は、あの頃から君が好きだった。だから、もう一度君に会いたいって、ずっと思ってたんだ。でも俺は、結局アイドルの道を選ばなかった。自分の本当にやりたいことが何か、ここの業界に来て、ようやく分かってさ。ああ、俺が憧れてたのって、アイドルになることじゃなくて、アイドルそのものなんだ。このキラキラしたものを見ていたいんだって思って。それで、アイドルを裏から支える、裏方の道を選んだんだ。諦めたんじゃなくて、紛れもない、自分の意志でね。マネージャーの道を選んだことを、後悔したことはないよ。今もこの仕事に、誇りを持っている。でも、アイドルになるって君に言った手前、どうしても君に報告しづらくてさ。結局、何も言わないまま、俺は地元を離れちゃった。そのまま、君への恋心も心の中に封じて生きていこうって思ってた。なのに、また、俺は君に出会えたんだ。相変わらず君は、俺が世界で一番好きな曲を作ってくれる作曲家のままだった。でも、同時に君は、やっぱり普通の女の子だった。俺が好きになった女の子のままだった。君とまた過ごすうちに、封じていたはずの気持ちが、また俺の中で大きくなっていってさ。それで、もう一度君に、恋をしたんだ。だから、この間したキスは、謝らない。謝って、なかったことになんてしたくないんだ。君が好きだ。君に、恋しているんだよ。だから、もし許されるなら、君と恋人になりたい。ふりじゃなくて、今度こそ、本物の恋人になりたいんだ。
あの、急に電話してごめんね。今から会えないかな？ありがとう。スターライトプロダクション本社の屋上に来てもらえる？待ってるから。よかった。来てくれたんだ。ありがとう。俺のわがままに付き合ってくれて。どうしても、アルテウスのみんなより先に、新曲の感想を直接伝えたかったんだ。いや、感想じゃない。君の曲を一番に歌いたかったんだ。ごめん、久しぶりだから、うまく歌えたかわからないけど。でも、どうしても一番に歌いたかったんだ。だって、この歌には、思い出が含まれているんだって、感じられたから。俺は君の一番のファンなんだから。世界はここだけじゃない。広い場所へ漕ぎ出そう。背中を押してくれた君、思いを伝えたい。そう歌詞にあったよね。ねえ、もしかして期待してもいいのかな。じゃあもう一度、キスしてもいい？大好きだよ。大好きだ。守るから。本当に俺の居場所になってくれんの？他のやつじゃなくて俺で。
俺の言ってること本当に分かってる？じゃあ分かってもらう。こういうことだよ。わかってる？あんたが好きだ。あんたが全部欲しいんだよ。本当に？どうしよう。嬉しくて泣きそうだよ。あんたも俺を好きでいてくれるんだね。本当に両思いになれたんだ。じゃあ他の人とはこういうことしちゃダメだから。ごめん、急に歩き出して。ちょっと、あれ以上あそこにいたら泣きそうだから、帰ってきちゃった。ごめん、こんなの、かっこ悪いよな。俺さ、あいつはもう友達じゃなくなったんだって思って、本当はすごい寂しかったんだ。でも謝って尊敬してるって言ってくれて、昔みたいに戻れるってわけじゃないけど、もう一度あいつと友達になれた。同じダンサーとしてまた、きっと、いつか、ステージで会えるよな。だよな。Thank you.
でも、俺。ありがとう。あんたに出会えて本当によかった。俺、あんたを好きになれて幸せだ。わかってる。でも、もう少しだけ。あんたに、もっと甘えたい。甘えても、いいんでしょ？あんたがいてくれるって思えたから、全部頑張れたんだ。 MV の撮影もダンスバトルもあんたがいたから頑張れたんだよ。だからご褒美これからも俺といてくれるよね。好きだ。愛してる。ずっとずっとそばにいて。デュースのみんなはアイドルに対してすっごい真剣で、僕は世界にこんな人がいるんだって驚いた。それで僕は初めて友達ができたんだ。表面上だけの関係じゃない、遠慮なく言い合えるような本物の友達。みんなに出会えて、ここが僕の新しい居場所だって思った。忙しくなって、毎日が充実するようになった。配信してた時も、アイドル始めた時も、僕
は一人じゃなくなったんだ。いろんな人が僕を待ってくれていた。これが僕にとって一番の幸せだって、ついこの間まで思ってたんだ。何の不満もなかったんだよ。それなのにさ、僕は全然平気じゃなかったんだって君が気づかせちゃったんだ。君と一緒に過ごしたから僕は誰かといる幸せを、寂しいって気持ちを知ったんだよ。この間目を覚まして君が目の前にいてさ、僕なんでか泣きたい気持ちになったんだ。誰かが起きた時にそばにいる、誰かが僕と一緒にいてくれる、それがこんなに幸せなことなんだって知ったんだよ。知っちゃったらもう知らなかった頃には戻れない。もう一人で平気だった頃の僕じゃなくなっちゃったんだ。君と一緒に過ごしたいんだ。君が好きなんだよ。どうやったら僕と一緒にいてくれる？どうしたら僕を避けないでいてくれる？僕を好きじゃなくてもいい、嫌っていてもいいから、それでもそばにいてほしい。お願い、一人は嫌だよ。これからもずっと一緒にいてくれるってこと？君と一緒にいてもいいの？僕の恋人になってくれる？やった！君と一緒にいられるんだ。僕は君と一緒にいていいんだ。もちろんそれだけじゃ不十分だと思ったからね。同時に一通ずつ全の友人たちにもメッセージを送ったんだ。 N から東洋の件で連絡が来たと全に伝えてってだけのメッセージをね。でもそれだけで全は匿名の誰かが彼の交友関係も嘘も全部知ってるって知ったんだ。自分のことを詳しく知っている誰かが自分のついた嘘を知っている。
そう気づいて、善はビビって会見まで開いたんだ。まさか、それで引退までするとは思ってなかったけど。おかげで、二度とこっちに手出しはできなさそうだし、結果オーライかな。それが、あの謝罪会見の真相。誰かが秘密を暴露するのでもなく、善が自発的に罪を明かしたおかげで、うちの会社に批判が来ることもなかった。そこまで問題も大きくならなかったし、これなら、スターライトプロダクションも困らないでしょ？そうそう。そうなんだよ。好きな女の子の作ってくれた大好きな曲を僕は絶対守りたかったんだ。あの曲は君が僕たちを見続けて一生懸命作ってくれた曲なんだ。絶対に取り戻したかった。それで君と出会えたきっかけの曲をあいつのものには絶対にしたくなかった。だから僕は手段を選ばなかったんだ。僕が怖い。本当に、本当の本当に？ちょっと手段を選ばなかったから、僕のことを許せなくなったらどうしようって心配してた。それでもやってやるって思ったんだ。君に嫌われるのは怖いけど、それ以上に君をないがしろにされるのは嫌だったから。僕の好きな人を踏みにじる人がいたら僕はどうしても許せないんだ。君が好きだから。ねえ、僕のこと好き？じゃあ、君を独占してもいい？ねえ、君は僕の恋人だよね。ならやっぱ僕たち以外の曲作っちゃ嫌だ。アイドルとして僕は君の歌しか歌いたくない。だから君も僕のアルティウスの歌だけを作っていてほしいんだ。君は僕だけの人でいてほしい。僕だけの君でいて、君を独り占めさせて。
キスしていい？死んだ。きっともう一人じゃ生きていけない。だからこれからもずっと僕のそばにいて。おはよう。あと5秒だけ。してると安心してまた寝ちゃいそうだ。名残惜しいけど起きないとね。ついに今日の午後。結婚の挨拶みたいだね。俺が頑張ることなんてあんまりないけどね。みんなもう起きてるみたいだ。メッセージが来てる。そろそろロビーに行かないとな。ちょっと待って。その、念のため確認させて。俺が君を好きだってことがちゃんと伝わってるのか。ちゃんと言葉にしないとって思ったんだ。ほら、俺ってこんなだし、君に信じてもらえてないかもしれないから。だから、もう一度確認させて。
俺がアイドルだってこと気にしてる？でもこれだって一人は嫌だよ。ってごめん、プロ意識のない発言だった。俺はアイドルなんだもんな。本当は我慢しなきゃいけないって分かってる。でもこの気持ちは本物だから、俺は多分我慢できないよ。この気持ちを押し隠して生きるなんて無理だ。君が好きなんだ。君を好きなままでいたい。ここに来なければ俺は一生父さんに愛されていたことを知ることはなかった。父さんに愛されていたことも、愛されて生まれたことも、知ることができてよかった。本当？そっか、君は K に憧れてこの学校に入学したんだっけ。そっか、君が曲を作ったことも、俺がアイドルを目指したことも、全部繋がっていたんだね。何もかも無駄じゃなかったんだ。これまでがあったおかげで俺は君に出会えたんだね。俺はちゃんと幸せになるよ。君と一緒に生きて、君と未来を歩みたい。君との未来を俺は守りたい。君を愛しく思う気持ちを俺は、俺だけは永遠にしたい。だからさ、東京に戻ったらお揃いの指輪を買っちゃダメかな。もちろん人前ではつけないよう気をつけるよ。でも君とお揃いの指輪が欲しい。君の存在をいつでも感じていたいんだ。
君を愛している。俺は君とじゃなきゃもう笑えないんだ。俺は君だけを一生愛していたい。どんな未来へ向かうとしても君と一緒がいいんだ。だから東京に戻ったらお揃いの指輪を買いたいんだ。ダメ？本当？本当に？嬉しい。君も欲しいって思ってくれるんだ。愛してるよ。君とずっと一緒にいさせて。大好きだよ。嘘。でも、本当に僕のことを好きでいてくれるの？でもどうして僕は君に何もできていないのに。夢みたいだ。本当は僕も君が好きだったから。僕も君が好きだった。どうしようもなく君に惹かれてたんだ。でも僕はアイドルだし、僕が誰かに愛してもらえるなんて思ってなかったから、気持ちに蓋をしようとしてた。このまま気づかないふりをしていようって思ってた。でも君を抱きしめちゃったりして、本当はとっくに隠せなくなっていたんだと思う。君といると強がれなくなってた。君が好きだから嘘がうまくつけなくなってたんだ。
好きだ、好きなんだ。先に謝っておく。ごめんね。多分僕、君を手放せなくなると思う。君を話してあげられなくなるよ。それでもいい。言ったね。君を独り占めしたいって意味だよ。じゃあ、僕の初めてのわがまま、君に言っていいかな。本当に？後からダメって言っても、もう止められないから。君が欲しい。ごめん、がっつきすぎた。僕を甘やかさないでよ。多分君が思っている以上にまずいことをしたくなるから。ほんと参ったな。こんな自分がいるなんて知らなかった。君に甘えて迷惑かけてばっかりだ。君を甘やかしたいって思ってたのにな。もうこれ以上甘やかしちゃダメだよ。明日からまたちゃんとしなきゃならないんだから。僕はアルティウスのリーダーなんだ。グループのためにしっかりしてなきゃ。でも君が僕のわがままを聞いてくれたからちょっと勇気が出たよ。ありがとう。明日から頑張れそうだ。はあ、やっぱり5人全員でハモるのは気持ちいいな。同感だ。やっぱ耳からハモリが入ってくるって違うよな。本当に。ねえ、僕たち5人の歌どうだった？
最高の褒め言葉だよ。ああ、本当に楽しい。ずっとやってたいぐらいだよ。そうだね。ずっとやってようって言いたいところなんだけど、そろそろ移動の時間だ。本当だ。次はダンスレッスンだっけ？うん。ライブのスケジュールも決まったからね。よっしゃ。俺、新しい振り付け試してみたいんだよね。じゃあ、今すぐダンススタジオに移動しよっか。ああ。ちょっといいかな？ごめん、嬉しくて。うん、みんなとこうしてまた一緒に頑張れるのが嬉しいんだ。大丈夫、誰もいないから。それに、君へのお礼は、二人きりの時に言いたかったから。今、僕がアルティウスとして歌とダンスができるのも、楽しいって思えているのも、君のおかげなんだ。君はあの時、僕に言ってくれたよね。僕のことが好きだって。僕に失望しないって。あの時君がそう言ってくれたから前に進めた。進むのが怖くなくなったんだよ。君がいなかったら、こんな風に自分の気持ちに素直になって、CEO に真っ向から挑むことだってできなかった。ありがとう。二度と僕は君を離さないよ。だからこれから覚悟してね。もうこんな時に甘やかすなんて、本当に君は僕を溺れさせる天才だ。愛してるよ、大好きだ。
本来そうすべきだろう。だが俺はそうできなかった。すべては俺が未熟なせいだ。すまない、君にこんなことを言ってしまった。何言って、君は自分の言っている言葉の意味を分かっているのか。君が俺を、だがわがままを言うことは俺には許されないはず。俺も本当はダメだと言いたくない。君を好きになれて俺は初めて恋という感情を知ったんだ。恋の苦しみと人を愛する幸せを知った。俺だって本当はこの気持ちをなくしてしまいたくなかったんだ。俺は君を好きなままでもいいのか。君も俺を好きでいてくれるのか。嘘じゃないんだな。ならもう抑えるのはやめる。俺は君を好きでいたい。どうしてそんなに可愛いんだ。耐えきれなくなる。
好きだ。好きだ。やっぱライブって気持ちいい。うん、5人じゃないとね。無事に終わって本当によかった。見てみんな、 SNS でもすっごい話題になってる。よし、じゃあ今日も全員でお寿司パーティーだ。あ、じゃあ俺お寿司の出前頼んでおくよ。みんな着替えておいて。はーい。君が
抑えなくていいって言ってくれたから、俺はまた歌えた。君が俺を自由にしてくれたんだ。ありがとう。俺のそばにいてくれて。もう迷わない。君がそばにいてくれるから。だから、これからも俺と一緒にいてくれ。